台風前に関節が痛むのは気のせいですかっていう話なんですけど、実は気のせいじゃないんですよね。台風が近づくと頭が痛い、昔の古傷が痛む、節々が重だるい、そういう方いませんか？これ単なる気のせいとは言い切れません。気圧が変化すると内耳、耳の中にあるセンサーが変化を感知し、自律神経の調整に影響することがあるんですね。その結果、頭痛やだるさ、痛みを感じる人がいるんですよ。つまり体はですね、天気の変化にも対応している。ではなぜ人によって症状の出方が違うのか、続きは本編でお話ししています。ぜひチェックしてみてくださいね。